茨城市青少年野外活動センターに到着しました。向こうが駐車場みたいですね。爽やかな風が吹ってきました。こんなところに岩が。こやね。小鳥が鳴いてる。こうがあれでこっちが。今日はね、ここでね、大阪のお友達と久しぶりにキャンプするんです。楽しみ。晴れてよかった。到着した。着きました。ちょっとすごすぎるわ。これは手伝わないと無理やな。ここが事務所で、ここはお手洗いですね。ほうき星マーケット。ここね、いろいろね、貸し出してくれるんですよ。あそこはね、熱いお湯、80度のお湯が出たのでね、ちょっとコーヒーいただきました。こっちの奥もある。いろいろ。失礼します。おお、広い。わあ、広いわ。ここは女子シャワー室ですね。ドライヤーも置いてあって、ロッカーもいっぱいあるわ。うわー、いやー、いいやんか。何個あるんやろ。1、2、3、4、5、6、7つ。うわー、ありがたいですね。わあ、ここにはね、いっぱいね、いやー、貸し出し鍋セットとか、わあ、すごいね。何でもあるんやね。飯盒もあるし。冷凍庫まであるよ、冷凍庫まで。いやー、蚊取り線香とか、薪もあるし。いやー。ここランタン置き場、かわいい。同じランタン。これはキャプテンサクさんのランタンかな。ランタンっていうかランプ、オイルランプやね。すごい。久々の再会に乾杯。うわ、美味しそう。いただきます。ありがとう。ぽちゃ嬉しいね。久々に会えてね、みんなにね。嬉しい嬉しい。まずは巻き集め。火遊びして。火遊び。早い早い早い。そうそうそう、下から下から。ミネストローネ作ってます。美味しそうにできてきたね。もうちょっとグツグツ煮込んだらいいかな。最初汁全然なかったけど。頑張れ、炭頑張れ。炭頑張ってくれ。
あ、できてきたかな。おお、美味しそうにできてるじゃありませんか。うわー。うわー、肉も美味しそうです。オッケー。おお、美味しそうにできてきてるやん。いや、ありがとう。楽しみ。いい匂いよ。こっちも乗せていかうわー、すごいできました。美味しそう。いや、おにぎりもお手作りでありがとうございます。いや、みんなでほんじゃ乾杯しよっか。あ、飲み物。恐ろしい音が鳴ってる。え、音が鳴ってる？風の音が。ああ、風の音。いいわ。私しよ一個はあえて何にもしてない。涼しい。めっちゃ涼しいわ。焼肉のタレとかで十分白おにぎりでいいよ。ミネステロン。言われへん。ミネストローネ。もう美味しいです。おにぎりいただきます。美味しそう。めっちゃ美味しい。よかった。ありがとう。手作りのね、愛情こもったおにぎりです。ありがとうございます。ありがとう。お、手際いいですね。明日の朝のモーニングを仕込んでいただいてます。ありがとうございます。いやー、夜になりました。真っ暗、あたりは真っ暗です。怖いわ。今からお風呂上がりのデザートを食べたいと思います。いただきます。今から花火タイムです。うわ、いっぱいあるね。楽しみ。あー、きれいきれいきれい。うわ、きれいね。あ、ブーちゃんきれいよ。見て見て、ブーちゃん。きれいよ。花火してるよ。花火。プーちゃん燃えない。プーちゃん燃えないようにね。あ、プーちゃん煙よ。煙。ああ、長いなこれ。いや、楽しい。朝になりました。昨晩はすごいちょっと雨がまた降ってきましたけど、快適に寝れました。ありがとうございました。爽やかな朝。一式お借りしました。すごいわ。すごいとこやな。あ、鳥ちゃんが鳴いてる。鳥ちゃんが鳴いてますね。せっかくやから。マーガリンとかでした。うわ、美味しそうに。
今日のは焦げ目がね何やったっけそれ。フレンチトースト。あ、そうそうそう、フレンチトースト美味しい。美味しそうですね。昨日仕込んでくれてたもんね、夜にね。ありがとうね。確かに。出た。おお。今上に乗せたシュガーをこんがりと焼いてます。いいですね。いい感じやわ。マップルコーヒー。うわ、美味しそう。いや、美味しそうにできましたよ。めっちゃ美味しそう。ではではいただきます。美味しい。うわ、こんなとこ登ってきました。今から降りていきます。楽しかったです。お世話になりました。